はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パープロ2018ペナントレース、ソフトバンクの第2回戦ですね。前回は劇的な、サヨナラホームランで勝ちを飾りましたけれども、じゃあ今日は試合やっていきましょう。ちょっと調子がみんなよろしくないな。昨日で疲れちゃったかな。先発ミカミックスか。スタミナ的にはね、これ何パーセント ?80% くらいだからね、もう一回休ませよう。まあ、正宗くん絶好調だから、今日は正宗くんに先発をお任せしよう。やっぱ絶好調ってでかいよな、ゴロくん昨日。ちょっと昨日っていうか、よくわかんないけど、めった打ちにされちゃったかな。調子が下がっている。よし、先発は、正宗くんにお任せしましょう。よし、これでいきます。あ、おっとっとっと。まあ、うちの監督はね、やっぱり割とどんどん変えてくるんで。ブルースタジアムです。高校チーム対福岡ソフトバンクホークス、2回戦の模様をお送りいたします。さあ、まもなく試合開始となります。柳田ね、6本打ってるよ。こいつだけ13打点とか。マウンドに上がりました。期待しましょう。注目の投球です。防御率 8.1 とか。まあまあ、まだまだね、その一巡してないんで。まずは1回の表、先頭バッターは川島。投げました。初球空振り。さあ、次の投球。高速ナックルの人だ。投げました。打たれた。そう、高速ナックルはなんかこうあんまり入れすぎるとね。川島、いいバッティングを見せました。さあ、ノーアウトで先制のランナーが出ました。ただこれは、警戒した甲斐はあったね。ちゃんと外したからね。いいね、さすが。脇役、肩とね、守備はもう最高だからね。チャラにしてくれたよ、ヒット。ゲームと2人だけど、大丈夫。センターフライ、飛距離は取りました。これで2アウト、ランナーありません。左バッターボックス。きた。ちょ、厳しく。まずは外す。と思ったら入った。しょうがない。タイミング合いません。ストレートで、押す。まあ、2アウトだからね、大丈夫大丈夫。このきっちり抑えれば、4番を抑えれば、ピッチャーも流れに乗れるはず。走ってきた、やだ来た、けっ、はいや、あいつ、足も速いの。いや、脇役、刺すね。今、すげえ、下だったよね。柳田とか、なんでもできんな。右の千賀、今日千賀か。今日は配球にも注目したいと思います。1回の裏、高校チーム攻撃に対左 F 一発打った。松田下がっていった。ファール。投球これから2球目。もう154キロか。先発陣の球速がみんな速いな。打ちました。これは落ちないね。噛みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番玉三郎。第1球投げた、打ちました。フォークを多用してくるね。フォーク7。マジで先発でフォーク7ってやばくないか。第3球を投げた。ちょっと一発秒でもちょっと真ん中の方に上がってしまった。真ん中っていうか、バッターは3番西野。第1球投げた。いやダメだ、ちょっと三者凡退になっちゃったな。うん、ここはうまい守備に阻まれました。スリーアウトチェンジ。2回の表、これからホークスの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは内川。内角低め見送ってストライク。まずは決めてきました。投げた、ストレートはボール。第3球高速スライダー投げました、打ちました。セカンド右への打球、一塁送球アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはデスパイネ。デスパイネは昨日抑えたからね、完全に。投げました。初球空振り。タイミング合いません。ちょっとナックルを入れるか外すかっていうところに投げて。投げました。インハイの初球はボール。投げました。ボール。第5球。同じところに高速スライダーを投げ込む。ボール。第6球を。やはり最後はストレート奪三振。打った。これは内野ゴロ。ユキボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターは6番松田。第1球
投げた。ストレートはボール。投球これから2球目。高速ナックルを、おお、いいね。打球は三遊間へ。一塁送球。なんかボールのところに投げて、まあ、ボールになったらそれでよしと。でストライクにたまたま入ったらラッキー程度で考えよう。高速ナックルは3球持ち。さあ次の投球投げた。危ない球。第3球ボール。球はよく見ていこう。ストレートを狙う。打ちました。いい当たり。ヒット伸び足りないか。噛みました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターは5番クニ。ただこいつもフォークダメだった。川島バックしていった。落下点に入った。めっちゃ上がってんな。取りました。なかなか球が落ちてこない。ありません。バッターは6番キノ。やばいぞ。なんだかんだ言ってまだヒットがない。顔の前通過。1巡目はしょうがない。投げました。フォークがすごいね。ファールボール。第3球を投げました。外れた。ボール。次は4球目投げました。これはいけるっしょ。打った。レフトへ飛んだ。よしよしよし。昨日いいバッティングを見せました。ただなくサンタ、サンタちゃんが今日絶不調だかんな。 FF の絶不調は。投球これから2球目打ちました。でもただポテンってなりそう。レフト前に出る。これはよし。レフトからセカンドへ。サンフランシスコナイスバッティングです。ミッキーは昨日打ってくれたかな。ミッキー意外にね1球入魂持ってるから。第2球打率とか悪くないんだよね。ボール投げた。鈍い頃一塁へ送る。毎回この声が気になる。打つときしか声出ないのかな。改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。まああとピッチャーの投げるときね。ミカミックスとか投げてうるさそうだな。これからホークスの攻撃に入ります。先頭バッターはやばい。危ない。打ちました。初球打ち。ああいうふうにしたらピタってくると怖いんだよね本当に。噛みました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターは8番上林。上林とかすげえ打率悪いんだけど1割だよ。投げた。2球目ストライク。もう追い込んでいます。投げた。危ない球。第4球高速ナックルを投げた。こうボールになるかストライクになるかは分からない。流し打ちどうだ。取れるか。ワンダ無理か。上林いいバッティング。足は速いんだけどねこいつは。先制のランナーが出ました。足 B あるな。ちょっと警戒していこう。第3球を投げました。見送ってボール。やばいな。ちょっと警戒しすぎたか。投げました。打ちました。ゲッツいけるか。ユッキーよし。サンタセカンドホースアウト。セーフ。ダブルプレーはなりません。これで2アウト。ランナーは1塁変わりません。ランナースタート。ほらね走ってくるよ。無駄無駄無駄。今日は肩が冴えるね。リプレイをご覧ください。さすがよ。でも3人刺してるからね。0対0両チーム高校チーム。この回の攻撃はラストバッターから始まります。投げました。その分ねやっぱりミート G パワー G だから。第2球投げました。いやキャッチャーの評価はそこじゃないよ。何個刺したかだよ。ナイスバッティングです。さあノーアウトで先制のランナーが出ました。第9投げました。ゲッワンダとかなんかマジしょぼい。2塁フォースアウト。アウト。ダブルプレイ。今連打してたら間に合ったかな。第9せめてワンダーだけみたいな。投げた。見送ってストライク。変化球にキレがあります。第2球投げた。インロー決まる。スラーブなんて投げるんだ。第3球をなんかスラーブの軌道ってさ前 S スライダーとかだったよね。左中間のフライヒット。スライダー S スライダー V スライダーみたいなの作るの結構好きだったんだけどな。あぶねちょっと考えてた走ろうかどうか。でもあキャッチャー肩あったなみたいなの思い出して。第2球球速も速いからね。外れてボール。第3球を投げました。ボール。第4球を投げました。打ちました。センターへ持っていった。ヒット。もう1本ヒットが出れば玉三郎の足ならと思ったけどこいつはもう強振。ひたすら強振。はい、まったっかちょっと早かった今のすげえ絶好球だったのにな。ちょっと待ってフォークだ振ってしまった。
第3球を投げました。ボール低め、奪三振持ちか。投球これから4球目。ボール、ただフォークがめちゃ落ちるからね、ボール球になる。次は5球目、やめた。全力ストレート149キロか。先ほどのプレーです。なんか顔が、スタジアムからお送りしております。相手のキャッチャー甲斐っていうのかな、わかんないけど目がなんか怪しいんだけど。第2球、直球ストライク、外角高め。さあ2ストライクと追い込んだ。ちょっと奪三持ちだぜ。打ちました、フラフラッと上がった、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番今宮。第1打席はセンターフライに倒れています。 C はね、第2球持ってかれるからね。投げた、もう弾道も3か。第3球を投げた、ストライク。ミート D のパワー C はもう全然強いからな。投げた、打った、玉三郎 OK、 掴みました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番柳田、これが2度目のバッターボックス。打率も異常だなこいつ。もう第2球投げた、高速スライダー、やばいな、ちょっと低め。いやでもこいつは攻める。投げました、直球ストライク。甘い球を投げたら持ってかれるかな。第4球をナックルを投げました。おお完全にタイミングをずらされたな。これ直球いいところに決まったぜ。井上三振、上位打線を三者凡退に仕留めています。4回の裏、高校チーム毎回さ、どっかの回で一気に点が動くからね。初球を打った、レフトへの打球、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは6番木野。第1球、初球から打った、これもでも上がっちゃったな。掴みました、これで2アウト、ランナーありません。バッターは7番サンフランシスコ、今日2度目のバッターボックス。しかし絶叫も関係ない、これはフェアになる。おー、いい方してるね。なんか知んないけどさ、サンタ打つよね。こう能力はさ全然強くないんだけど、まあ、ユッキーもそうだけど、まあ、ユッキーは1球入魂があるから OK。 足 C か。うちのメンツって盗塁持ってるの誰だっけ、まあ、ワンダーは電光石火持ってるんだっけ、そもそも。危ない球、第5球投げた、ストレートはボール、フルカウントか。これ狙ってこう、狙ってこうっていうか無理だ。サンタしかもさ勝手に走ったんだけど、あの場面勝手に走ってくれるんだ。攻撃に入ります。先頭バッターは内川、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。際どいところに投げる、打った、引っ張った。ああそう、サードがねちょっとやっぱり守備力低いんだよね。まあしょうがないけど、内川ツーベースヒットを放ちました。高校チーム先制のピンチを迎えます。デスパイネか。デスパイネ、内川はただあんまり足は速くないからな。投げた、1球目ストレート空振り、少し長打にならなければ打った、これ OK、 これは大丈夫。ショートから1塁送球、アウト、これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。投げた、ちょっとずれた、めっちゃずれた、高速スライダーが。インコースタート、マジかよ今のってエラーか。サードのエラーです。これでゲームが動き始めます。エラーはどうしようもない、失投と同じでどうしようもない。もう第1打席はセンターフライに倒れています。ちなみにさ、エラーってさ、ショート真正面、今1点入ったじゃないですか、これって自責点になるの。ランナーは2塁変わりません。第9投げました。その自責点になるとかならないとかがよくわかんないんだよね。これで3アウト、5回の表が終わって1対0。とうとう高校チーム、この回の攻撃はラストバッターから、まあ、バットで返してくれとしか言えないけど、初球から打ってった、ファウルグラウンドキャッチしています。今日はセンターフライとショートへの併殺だ。バンダーがなちょっと打てないんだよね。投げました、見送ってボール、投げた、しかもワンダすぐ変えられるし交代させられる。投げた、打ちました、ファールボール。次は5球目、投げた、いやフォークやだな、本当にやだ。切れていきます。なんとか食らいついてストレートを狙おう。これ投げた、打ちました、ダメだ、取りました。パワーがないから飛んでかね。ランナーありません。左バッターボックスは2番玉三郎。第9
投げた失投、初球外れても一発病持ってんのに。投球これから2球目打ちました。今宮下がっていった、超えない、頭を超えられない。高校チーム三者凡退に打ち取る。高校チームピッチャーを変えてきました。早いね。代打は明石、通算500安打まであと9本としています。中牛ゲッ、危ねストレートに送ってストライク。さあ次の投球、左になると中牛出てくるね。左のワンポイント的なやつかな。投げました。一つ外してボール。でもさ、クロスファイヤーってなんていうの、その対角線の人に役立つんじゃないの、わかんない俺。第5球投げました、打ちました。1、2塁間のゴロ、ユキ取った。セカンドから1塁送球、アウト。バッターはトップに帰って川島。こういう時ストレート決まってストライク。第2球サイド、投げました。打った、おー打った。ライトへ、ライト前ヒット、クリーンヒットです。川島ナイスバッティングです。川島も投げた、もう走ってくるかな。第2球投げた、直球ストライク、外角高め、テンポよく投げていこう。3球目ストライク、もうスライダーを決める、クロスファイヤー。低めボールだ、いやー無理だ、ユッキー取れなかったか。センターからセカンドへ、今宮いいバッティングを見せました。ピンチを広げてしまった。でやべえ、チャンスエーマンと。ちょっと待って、柳田何なのこいつ、見よう。守備は D、 チャンス降格さよなら、逆境レーザービーム、マジか。パワーヒッターがないっていうのがまあ助かるけど、パワーが A あるし弾道4だしな。なんとか抑えてもらいたい。外へ逃げるスライダー、よっしー、思惑通りよ。あとは内川を抑えれば。投げました、3球目ストライク、ワンボールツーストライク。1球発動、投げました。そっからのまたクロスファイヤー、投げました。スライダーがずれた。はこれから6球目打ちました。これはでも大丈夫、木野くん、よし。これで3アウトになります。高校チームこの回ワンアウト1塁2塁のピンチでした。さて3、4、5、さあここは守備を変えてくるようです。お、キャッチャーが変わったね。この回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは3番西野くんは、ストレートはボール、塁に出たい。投げました、どうだ。左中間のフライ、ヒット。キャッチャーの能力を見よう。これで今日はバッターは DH の走るかどうか。クキ肩 C か、送球は B。 ただタヌキだからな、ちょっと打撃に集中しよう、バッティングに集中する。第9投げました、危ない球、一発秒か。投げた、うわー上がってしまった、フラフラッと上がった。今宮バックしていった、掴みました。これでワンアウト、ランナーは決まる。第9西野走った、ストライク、どうだ、いけるか、無理だ、全然無理だ。ホールで失敗に終わりました。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。難しい、投げてからゲー長打が出たんだけど、もったいなかったな、あのアウト。今シーズン第2号代打同点ホームラン、代打の一振りで同点、代打の一振りで逆転の予定だったのに。ベンチも祝福。さっきの盗塁失敗が響いてる。今の同点のシーンリプレイでご覧ください。バッターは6番木野。第9投げた、打った、これはセカンドは正面、川島ボールを取る、一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。まあ同点に追いついたか。お送りしております、五郎くん、五郎くん全然スタミナがないぞ、軽打たれて。五郎とか、ちなみにこれスランプになると確か2軍に落ちる設定にしてあるんで。先ほどの勝ち越しの場面です。1球に終わった。結局一つ、右バッターボックスは6番松田。監督の采配がよくわかんねえわ本当に。第2球、ゴロ君どっけ、マジか。なんかいきなり打ってくるよなこいつら。今シーズン第2号ソロホームラン。リプレイをご覧、左対左の勝負になります。今日はセンターフライとショートゴロ。第2球投げた、もうリリーフがなんか踏ん張れないね最近。投げた、打った、痛烈な当たり、二遊間ライナー破っていった。
中村いいバッティングを見せました。左バッターボックス8番上林、第2球投げた、打ちました。第3球を投げました、打ちました。ゲッツーは無理だな。ファーストよし、ワンアウトランナー2塁に変わります。ランナー1人を置いて迎えるバッターはクキ。いやこいつは抑えたい。第2球マジで投げました。アウトロー際どい球ボール投げました。打った、二塁ランナー三塁へ。うーん、まあしょうがないね。アウト。ここで抑えればなんてことはない。チャンス B、 打ちました。これユッキー大丈夫、一塁送球、流れるような動き。スリーアウトチェンジ。7回の表が終わって3対1。ちょっとなー、サンタかなー、やっぱりこのミートだけど、このミートだけど意外に打ってるっていう、もうなんだかよくわかんない。投げました。なんでこんな打てるんだろうこいつ。やはり愛かな。ピンチヒッターは日野。日野くんアーティスト持ってるかんね。ダメだ。いや俺はもう初球からバンバン振っていくから。アキアはねさすがにミートを開いてつなげていこう。さあ次の投球、2球目ストライク。第3球を後半に一気に勝負が動くよね。なんか知んないけど前半はさ結構投手戦でさいい投げ合いをするんだけど、これはおおフェア、アンドゥ。よしこれもサンタなら走れる。よし1点差。いい仕事したね、いいところに打ったよ本当に。ターニングポイント、玉三郎か。ここで前進守備を敷きます。ワンダーって絶対さ変えられるよね。まずは低め。後半に第2球、外角低め見送ってストライク。投球は3球目、せめて打ち上げたいけど、ちょっと待ってフォーク、キレのある変化球。さあ4球目、線がここで終わりだな。やった、これ前進守備必勝超えだ。ナイス玉三郎。これでチームに勢いが増すことでしょう。同点の場面、これは武将ってなるかな。千賀降板、マウンド上は岩崎、一打負け。ここまで2安打、おーなってんね、これ狙ってこう。この後に控えているのは見送ってストライク。西野くんは今日ちょっとやらかしてるからね、いろいろやらかしてるからって。盗塁は俺のせいだけど。ひどいよね、俺がミスって西野くんのせいになるって。しかしここは挽回か。センター落下点に入りました。打ち返した打球はセンターへと掴みました。まだまだまだ、これでツーアウト、ランナーはタヌキを。第9、このフォークは無理。1球目ストライク。あ、これちょうどでしまった。ラストミート、ピッチャー返し。ピッチャーこれはど真ん中じゃんって思ったけど少し。教習の呼吸で怪我を負いました。現在治療中とのことです。まあ、確かにちょっと動きがうってなってたからね。7回の裏が終わりまして3対3。結局どうなったの。同点となっています。高校チームピッチャーを変えてきました。さて抑えのもうあれが出てかね、切り札がストッパー。この回は2番からの高打順、先頭バッターは今宮。ストレイク。さあ次の投球、今宮は塁に出したくないってか、柳田の前はゲッゲッ右丸無理か。ライト前ヒット、今宮ナイスバッティングです。さあノーアウトで勝ち越しのランナー。いやでもここはちょっと待って、1球外すっていうか、ちょっと初球空振りから見送ってボール。やだなこれ、一番嫌な場面だな。3球目ストライク、膝元厳しいところ。でスローカーブで決める、投げました。うまい、危ねえ。もちろんちょっと外すインハイ際どい球からの、もう一回スローカーブ。6球目打ちました。粘るねチェンジアップ。いやしまった、スローカーブな、危ねえ。遅い球、遅い球は。今日はここまで3打数1安打。初球ストライクから。うわマジか。頭上を越えてった、ライト線ヒットになります。木野くん。一塁ランナー一気に三塁へ。今宮三塁です。と内川いいバッティングを見せました。西田ダイソー。
ターニングポイントだ。高校チーム、ここは中間守備を取りました。中間守備か。初球によく、いや、よくわかんないけどね、俺には完全お任せだから。第3球を、危ねえ。アウトコース低めストライク、追い込んでいます。いや、ただ緩急はいいね。アウト。勝負どころでいい球を投げ込みます。クイック持ちか。なぜか牽制も持ってんな。牽制とか俺全然やらないな。牽制すればいいんだよ。投げた、外れた、ボール。同期は3球目。これも大丈夫。サンタ、あれ守備が変わったからサンタになってる。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。見事に流れを断ち切りました。 OK、 ナイス。今治療を終えてベンチから出てきました。プレイ続行。さあ、ここは守備を変えてくるようです。バッターは5番リッキー。第9抑えたからか、やる気満々だね。初球からスローカーブ、156キロからのスローカーブか。投げました。バッターの足元。第3球を投げました。うおー、しまった。今のは振らないべきだったな。西田、ボールを掴んだ。岩崎、取ってアウト。これでワンアウト。意外性が発動してるってことは、投げました。初球、パワーが上がってるってことだよね。レフト方向へ持っていきましたが、取りました。これでツーアウト、ランナーありません。おじさん、こいつも怖えよな。第9、おじさんは狙っていく。危ない球、誰もいないからね。投球、これから2球目、まあ、DD のパワーヒットあれば狙っていけるでしょう。全然ダメだ。ショート落下点に入りました。取って、これで3アウトチェンジ。高校チームわずか3人で攻撃が終わりました。3対3。セカンドに玉三郎が入って、おじさんがあれか。中村、今日はここまで3打数1安打。第2球、セカンド大丈夫か。流し打ち、どうだ。打球は3人。西野くん、今回は西野、華麗にさばいたね。これでワンアウト、ランナー。第9、カットしちゃった今のリプレイシーンを。第2球、ハンマーはもうちょっとあと1回投げられるか投げられないからかな。第3球を、またちょっとさよならにかけるしかない。さよなら率が高い。いや、まあさよならになるか分かんないけどさ。投げた、流し打ち。みんな9回に燃える。高校野球みてえだな。ゲー、やばい、点を取られる。センター前ヒット。上林、ナイスバッティングです。いや、ここはなんとか抑えたい。走ってくるかな。ちょっと1球牽制かけよう。一塁へ牽制球を送ります。第2球、投げました。決まってストライク。第3球、決まってストライク。ワンボール、スローカーブで決めるも追い込んでいます。よし、空振り三振。いや、もうハンマー次は投げられないな、スタミナ的に。いや、どうしよう。超悩む。すげえ走られそうで怖いんだよね。第2球、投げました。ただうちのキャッチャーであればさせると思うんだけど、それでもやっぱりストレートは投げておこう。インハイ、際どい球、ボール。あー、もうダメだ、完全スタミナ切れてる。ポーカーフェイスか。投球、これから5球目。ひどい。かわいそうだな、ホークス。マジか。あー、どうやらゲームに復帰するのは難しいようです。殺人ボールを投げてしまった。殺人ボールで降板。ホークス、ダイソー投入です。あ、ダイソーも投入してきたか。ドロップカーブ、超オソサークル、ターニングポイント。いや、早いなこいつら、マジで。1打で一気に勝ち越されるな。投げました、初球外れても慎重に行こう。ゲッタ、正風呂、無理か。お、ちょっと変なおじさん、マジだ。守備がやばい。これはホークス燃え盛るぞ。柳田かよ、ここで。来るな。第9、ちょっとやっぱり1球外す。ストレートはボール、まずは外角高め。ドロップカーブか、入れてこう。投げました。ちょっと待て、低め。投げた、よし。3球目ストライク。次が4球目でちょっと外す。いや、見てくるな、歩かせるか。いや、怖えな、ちょっと待て。ツーアウトだった。危ねえ。最後は超オソファークルを決めよう。ゲー。変化球、まあしょうがない。これで塁が埋まりました。西田、
そうか。よし、オッケーオッケーセカンドゴロ正面アウト、スリーアウトチェンジ。9回の表が終わって4対3、岩崎交番右の森、バッターは8番日野、日野くん2度目のバッターボックス。ちっちゃミート、危ない球、えっこれかよ。第2球、一発病持ってるかな。投げたストライク、村本厳しい球、もう一発病にまたかける。交換したばっかだからね、そんな簡単に失投投げないよね。スタミナがなくなってるわけじゃないし。先ほどのプレーです。バットが折られた。右バッターボックスは9番、やわきやか。3打数2安打、ちょっと、まあ塁に出てもらって逆転への布石を作ってもらおう。打ちました、アルボー。第3球を投げた、よしよしよし、抜いたね。いいバッティングを見せました。さあ、ワンアウトから、さあまた伝説のサヨナラ男。センター前クリーンヒット。まあ繋いでいきましょう。まあまあまあ、アンドリューナイスバッティングです。今日これで2打数の2安打。ターニングポイント、花1問目チェンジアップ。ただ足は遅いんだよね。1球目ストライクから、うわ入れてくる、スローカーブか。バッター追い込まれました。150キロ投げるやつらが多いな。やばい、しまった、これはゲッツーになるか。がーやってしまった。高校チーム1点差に届かず敗れました。なかなかいい勝負だったな。でも毎回結構白熱したバトルになるな。ごめんね岩崎くん当てちゃって。まあ、これはあれだからね、バッティングだからしょうがないよ。お送りしてまいりました一戦は4対3、高校チーム1点差で敗れました。勝利投手は岩崎。内野ゴロに打ち取る。今日短期にホームラン出なかったよね。そういえば まあ、リッキーは打ったとしても、ゴロ君もこの1球しか投げてないからね。いや酷使しすぎだろう。でもそっか、松田にも打たれたんだよな。アンドゥタイムリーヒット、これいいバッティングだったよね。そして調子は良くないけどなぜか打率は高いサンタミヤビちゃん。やっぱね守備がちょっとな、おじさんだって守備あんまり良くないよね。見た感じちょっとゲッツーに取られちゃったかな。抜けてればまた違ったんだろうけど、そこはさすがのショートにやられたね。惜敗。そうか、ハンマーが2杯目か。力丸が2号だけだね今回は。これで順位的にはまた同率1位に戻る感じか。ん、結局マイナス200人、去ってった。人気者出場って人気者誰なの。代打本塁打。メダルはあれかな、コレクション的な感じかな。というところで、ホークス3連戦とりあえず1勝1敗ですね。しかも同率で1位できてるんで、まあ、この3回戦を勝ったところが頭一つ出るというところになりますかね。というところで、じゃあ次回も、ホークス戦やっていきたいと思いますので、今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。